今日は朝から雨です。2トン車では3日目の作業になります。売却された家の片付け処分のため引き渡し期日が決まっています。最終期日が本日です。2トン車へすべて積み込めるか心配ですが、どうなりましたでしょうか。本日の作業動画の前に、前回の動画で新東名高速道路を走行中にエンジンのトラブル発生でエンジンが破損してしまいました。修理するかなどいろいろ選択肢がありましたが、最終結論は新品のエンジンに交換することにしました。また継続して同等仕様の車を探していますので、情報のご提供をよろしくお願いいたします。貴重なコメントをいただき大変感謝します。だいぶ強くなってきたね。はい、到着です。ギリギリ
半分くらい積んだのかな、ね、とりあえず全部今日中に終わらさないとならないもので、多分全部詰まるかな。もう雨がすごい。よいしょ、もう少し頑張ろう。はい、掃き掃除して終わりです。綺麗になったね。ん？こっちへ出しちゃった方がいいんじゃない？わ、すごいほこりですよ。ちりとり持ってくる？はい。綺麗になりました。はい、これで1階は終わりですね。あと確認して閉めてもらえばいいかな。すごい綺麗になったね。ちょっとね、多くて後ろのタワーゲートを倒してタワーゲートに行きました。でね、物置の中は綺麗